こんにちは。猫とシニアの暮らし、妻のルルです。今日は私がどんなものを食べてどんなことをしてきたのかを当時のツイッター、今の X ですね、その投稿を振り返りながらお話ししたいと思います。その前に少しだけお伝えさせてください。これはあくまでも私の場合ですので、こうすべきとかこれが正解ということではありません。ご自身の体調や暮らし方に合わせて、この動画がもし少しでも参考になれば嬉しいです。ダイエットについては以前の動画でもお話ししています。よろしければ概要欄のリンクからぜひご覧になってくださいね。ダイエットのきっかけは史上最大の体重になって焦っていた頃です。Amazon のおすすめで出てきた月曜断食という本です。夫と一緒に軽い気持ちで始めたのですが、1年以上続けて体が結構軽くなりました。そしてまず最初に見直したのは主食でした。私はもともと魚が苦手で洋食が好き。主食はパスタやそばなどの麺類が多くって、ピザやご飯もよく食べていました。でもね、グルテンが腸を荒らすということを知って大好きだったパスタとピザをやめました。ダイエット開始してよく食べていたものをツイッターの投稿を振り返ります。この頃は本を読みながら月曜日に食事を抜いて、あとの6日間はご飯を食べるという生活でした。スムージーを作って朝食に食べてみたり、今だとね、スムージーよりも生の果物の方がいいと思います。でこちらはね、アスケンのお姉さん未来さんがこういう風に褒めてくれるとね、嬉しくってね、よしお姉さんまた頑張ろうと思うんですね。そしてこちらはその時よく食べていたもの、まとめてツイートしています。これは、オーガニックのアーモンドミルク、ツナ、デーツですね。このデーツはくるみを入れたりしています。あと食物繊維を摂るために野菜をとにかく意識して食べていました。これね、フルーツの方がね噛むのでね、スムージーなんかにするよりもこちらの果物をおすすめします。そしてスイーツが食べれないので、この頃はね、プロテインバーというのに凝りましてね、よく買って食べていましたね。でもね、これ結構ね、添加物が多いんですよね。なので今だったらこちらの商品は選ばないかなと思います。そしてこれもツイッター仲間とダイエットを一生懸命頑張っていたんですが、これはサラダチキンをいろいろ味を変えて和風にしたりイタリアン風味にしたりして作ってお家で楽しんでいました。で酢にはまったのもこの頃で、お酢は痩せるってよく言いますよね。本当に食前にお酢を取ったりサラダにかけて食べるようになりました。そしてオートミール、このねおじさんで、こういったちょっとしたねおやつも時々つまみながら、もうストレスをためると続かないんですよね。そしてオートミールで作ったこちらはピザです。ピザを我慢していたのでオートミールで作ってみました。土台がねオートミールなんですね。にウインナーとチーズかな。でこちらは、キムチを乗っけて、こちらはグラタン風。これもチキンが入ってるかな。チキンとチーズとブロッコリーですね。これもシチューをかけて、で必ずお野菜を添えていただいていました。ぬか漬けを始めたのもこの頃かな。そして納豆をね、納豆を好きな方だったらで煮物で、夫のお弁当にも卵やお肉を入れてタンパク質ととにかく食物繊維を摂るっていうことをやっていました。どうしても外食をしなきゃいけない時はタンパク質の多いお蕎麦を頼んでいました。これもね自宅のお蕎麦なんですけど、山芋がかかっててもう下のお蕎麦が見えません。あと主食代わりにお豆腐もよくいただいてましたね。時々ね、当時自粛期間でなかなか大変だった時期なので、外出できる時は焼肉を選んで食べていました。
どうしても柔らかいスイーツが食べたいなって思うと、もう自粛期間で時間だけはあったのでね、手作りして作っていました。でこういった豆とか、なんか自然食品ですよね。これもうただの桜エビです。もう甘いものをね我慢していたので、でデーツ、こちらは自然の甘さがとっても甘いんですね。ダイエットの味方になると思います。はい、そして気がつくと体重がなんと 7.2 キロ減っています。体脂肪はマイナス5ということで、スカートがねウエストでくるくる回るようになりました。お洋服のサイズもね全然変わってしまって、本当にブカブカになってしまいましたね。7キロ落ちると本当にサイズ変わっちゃうんですね。でちょっとはしゃいではっちゃけて、こういったね美味しいものを食べに出かけたんですね。でこの当時の体重はというと、4月に 1.6 キロ、5月にというふうに少しずつ減っているのがお分かりいただけると思います。1ヶ月にね2キロぐらい減るのであればリバウンドもしにくいと思います。そして前と変わったのは、お肉をいただいたらプールで泳ぐ。もうとにかく泳ぐ。アクアビクスに通った時にこの背泳ぎを習いまして、一つも痩せなかったんですが背泳ぎを覚えました。私ね本当はね金槌でね未だにクロールとか泳げないんですけどね。運動をね続けるとやはり体の代謝が上がって痩せやすくなるんですね。なので駅などでは必ず階段を利用しています。これはねモノレールの結構急な階段なんですけど、階段はね無料のジムです。そしてこちらもやっぱり自宅で時間だけはたくさん当時あったので、ローストビーフはもも肉で作れるので赤身のお肉なんですね。それにデーツを使ったりして、そして外食の際は和食をなるべく選ぶように心がけました。本当は洋食好きなんですけど、ここはやっぱり和食でヘルシーにということで、なるべく和食を選ぶように意識が変わっていきました。ローストビーフのお肉もナイフとフォークで小さくカットします。そうすると食べるのに時間がかかるし、30回ゆっくり噛めるし、胃にもね体にも優しい、そしてダイエットにもなる食べ方を続けています。こんな風に始めてダイエット後1年経ちました。洋服のサイズがね普通サイズになって、頭痛もなくなり、花粉症の症状も軽くなり、そしてね胃腸の不快な症状も減りました。全くなくなりました。で甘いものをね毎日食べたいって気持ちも全くなくなって、本当に変わりましたね。もちろん時々は食べるんですが、この時は2022年の成果として体重が1年間で 5.4 キロ、体脂肪が落ちてますっていう風に載せています。で当時はね低脂質、食物繊維多めの食事プラス筋トレでダンベルを使ってやっていますっていう風に挙げています。これをね見ていただくと分かると思うんですけど、健康的に体重が少しずつ減っています。でもこのジグザグが見えますか？体重っていうのはこういうふうにね上下しながら細かく落ちていくので、多少増えても一喜一憂しなくても大丈夫です。そして筋密度が上がりましたね。筋肉をね糖質制限で落としてしまったので、これはね筋トレをこれ一番頑張ってた頃なんですけども、今はここまではやってないです。だけどもやっぱり筋トレっていうのはね代謝が上がるんですね。一日の代謝が体の代謝を上げてくれるので、当時やっていた中山きんに君のザ・オンラインフィットネスを1週間に2回やりながら続けていました。そしてこれは当時オンラインフィットネスで
どれぐらい体が変わりましたかっていうことをツイートしてくださいという企画があったので、その当時上げたツイートです。中年太り体型がね、筋トレで変わりました。自分に負けない、続けること、筋肉がねいつも言っている言葉なんですけどね。そしてこの頃移住をね考えていたので、クローゼットにねどっちにしろ着れなくなったんですね。お洋服が全部ゆるゆるになってしまって、そこでちょうど断捨離ができました。ダイエットをするとお洋服もダイエットできるんですね。すごいですよね。ここで高タンパク低 GI っていうのがあるんですけども、バーリーマックスっていう大麦をね使って家でのお食事もこんな風に和食中心になりました。もう本当に地味なねお食事なんですけどもね。でこのバーリーマックスっていうのは Amazon とかそのスーパーとかでも買えますので、もし興味のある方はお試しください。でこちらももうねこれ蒸しただけの野菜です。そして7.3 キロ1年間で減りましたと。糖質抜き生活をやめてご飯をしっかり食べたら落ちましたと、この時もツイートしています。よく食べていたのは玄米、バーリーマックス、もち麦、食物繊維の多いもの、そして野菜とタンパク質ということで、この日は大晦日ですけども、大晦日の朝10時から筋トレを1時間やっています。本当にね運動が大の苦手だったねおばさんがこんなことできるとは思いませんでした。そしてボディメイクがね自分で自分の体がこれだけ変わっていくっていうことが面白くなってきて、このプロパーソナルトレーナー検定というのを勉強して、もう本当に50代の頭で勉強するのはね、まさかこの年で解剖学を勉強するとは思ってなくて、でも本当に一生懸命勉強してなんとか資格を取るまでになりました。ここからは私を支えてくれたもの、先ほどもご紹介したアスケンアプリの未来さん。このお姉さんねこんな風にコスプレするんですよ。そしてこれはね BTS のスリムな推しの等身大パネルを手に入れまして、毎日太る前の体重に絶対戻そうって、彼みたいにスリムな体型になろうねって自分に毎日言い聞かせていました。そして一番の支えは一緒にダイエットをね始めてくれた夫です。もうね感謝しかありません。おかげでこのね行方不明だった鎖骨を発見しました。鎖骨が見えてる。運動が苦手な50代の私でも16キロ痩せることができました。大切なのは頑張りすぎないことです。頑張りすぎるとね、いつかね疲れちゃって絶対続かないんですよね。ダメならまたやり直せばいいので、少しずつでも前へ向かって続けていくことが大事だと思います。私もダイエット始めますという方はぜひコメント欄で教えてくださいね。私も当時のツイッター仲間とねダイエット情報を交換して楽しく続けられました。皆さんの体験もぜひシェアしてくださいね。この動画が誰かの小さなきっかけになれたらとっても嬉しいです。よろしければチャンネル登録やコメントも残していただけるととっても励みになります。今日もあなたの毎日が穏やかで心地よいものでありますように。また次回の動画でお会いしましょう。